クジラってどれくらい潜れるの？みんなこんにちは、アテナくんだよ。クジラってどれくらい潜っていられるんだろう？今日はクジラさんにお話聞いてみたよ。やあ、こんにちは。僕はマッコウクジラ。僕は海の底深くまで潜ることができるよ。どれくらい深くまで潜れるかって？そうだね。3000メートルよりも深い海だって1時間ぐらいだったら平気だよ。僕らは深い海で獲物を捕らえるよ。僕の好物はダイオウイカっていう大きなイカ。体の大きさだけで1メートル以上。長い腕も含めると4メートルから7メートルもある巨大なイカ。しかも大きいものだと10メートル以上のものもあるんだ。僕らの主な餌はこのダイオウイカ。でもシロナガスクジラくんなんかはあんまり深くまでは潜れないみたいだ。シロナガスクジラくんの潜っていられる時間ってせいぜい15分程度なんだってよ。なんで僕らマッコウクジラがこんなに長く潜っていられるのかって？普通の動物は息をしても肺の中のわずかな空気しか入れ替えることができないんだけど、でも僕は1回の呼吸でほとんどの空気を入れ替えちゃうことができるんだ。それに血液の中にある酸素を蓄えておく物質の量も普通の動物よりもずっと多いんだ。今日のまとめ、マッコウクジラは3000メートルよりも深い海に潜ることができる。その秘密の一つは、呼吸をした時に肺の中のほとんどの酸素を入れ替えることができるから。あと他の動物よりも血の中にある酸素を貯めておく物質が多いからなんだ。今日も見てくれてありがとう。チャンネル登録して君も生き物博士になってね。バイバーイ。